だから頑張って。だから頑張ってるね。君の中の神様は君だけを見てる。ということで、あんま知らない人もいないということでですね、あんま皆さん聞いたことないような曲をちょっと弾きたいと思いますので、僕の練習を聞いてください。でもね、これあのあれです、練習を、ちゃんとやりますよ、やりますけどね、新曲です。僕の、はい、新曲を本当に、これ本当の新曲です。ありがとうございます。ありがとうございます。多分でもね、とちっても、ダンシズマンをリスペクトしてアドリブ録をちょっとつけたいと思いますので、はい、秋ということでですね、なんかものすごい人肌恋しい歌ができましたので、ね、そういう秋ってやっぱそうよね、やっぱね、そうよね、そうですよね、そうよね、そういうことなんですか。秋ですから、ちょっとね、できてみたらなんかすごい寂しい曲、ができてしまったんで、寂しいというか、人肌恋しいメルヘンな曲、そうよね、秋はやっぱね、それでは、聴いてください、トワイライトという歌です。アルペジオが全然上手くならないんですけど、皆さん失笑しながら聴いてください。本当に練習になっちゃったよ、これ。
西の空に星が残る朝、遠い鳴る靴音、もう行くの、それとも帰ってきたの、
意味の部屋の窓を叩けたらどんなにいいかな、こんな僕に気づいてくれないかな、気づいて欲しいな、夜明け前恋しいですね、秋は。続いてもあんま歌ったことない曲は皆さんちょっとお付き合いください。継続は力なりということわざがあります。それをテーマに作った歌、継続はパワーなりという歌です。ね、パワー、僕は、まあ、本当まだまだ下手ですけど、続けていけばどうにかなるんじゃなかろうか、いつか、そんな歌です。継続はパワーなり、いきます。
調の響きあり、サラソージュの花の色、サラソージュの花の色、乗車必須の断りを表す、おごれる人も久しく必ず、ただ春の夜の夢の奥歯にあのもやし挟まっての見えなかったですけど大丈夫ですか今バーミヤンでねダメメレン、そういうこと言ってあ、そうかそうかメレンじゃないねバーミヤンでね、タンメン食べてきたまあそれはいいかよし、続いてもごめんなさい、あんま歌ったことない曲を3曲も、歌っちゃいます。次はですね、風とカーテンという歌を歌いましてですね、歌詞の中で僕の尊敬する海とトンネルさんの名前をちょっともじって入れさせていただきましたので、よかったら、聞いてください。人物間違ってない。ああ、え？あ、そうですか。いや素晴らしいお二方のちょっと、まあ、で人物も素晴らしいなさることながら、その海とトンネルってなんか名前がもうね、ぐっとね僕もやられちゃってですね。入れてテツヤさんか。でまたちょっと歌詞の中に哲也さんというキーワードがいつか入るかもしれない、風とカーテンという歌、これあの風がカーテンが風でそよそよ揺れてるのをイメージして作った歌でございます。風とカーテン。生きが腹立って真っ先に
されるか切られるかして、やはりやはりやはり死んでいった。この時代に生まれてよかった。この時代この場所でこうして皆さんと共に生きている、それだけでよかったな。死んでるとこで言えばそんなそんな、はい、いいわ。いやいや、 そんなとこに使わないです、もちろん、はい。それでは皆さん楽しい時間をあっという間ということで、次が最後の曲でございます。ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。最後、皆さんと出会えてよかった、音楽やっててよかったという歌で最後終わりにしたいと思います。ありがとうございます、皆さん、メドレー開いてきた。もやしはまだ取れない、メドレー開いてでした。ありがとうございます。え、ありがとうございました。
でもやっぱり音楽が好きなので答えはもっとっくにアウトサウンド結局練習するしかないんだろうこうやって生きていくしかないだろう恥ずかしげもなく出る変態の好きもね宣言してもいいですかいいですかいいですか音楽やっててよかったみんなそれやりたいんだからよかった趣味ない応援をありがとうございました。おいおいおい。ありがとうございました。平井メルヘン平井でした。